どうも皆さんこんにちは、銀次でございます。皆さん明けましておめでとうございます。2022年も何卒よろしくお願いいたします。ということでですね、今回2022年一緒にですねファッション楽しんでいく上で何より知っとかなきゃいけないのが、今年メンズファッションではどんなものが流行るのかをですね知っとくと、よりおしゃれになったり買い物に役立ったりとか、さらにスタイリングにおいても非常にですねトレンド知ってるのと知らないのではかなり差が出てくるので、今日は2022年は何が流行るのか、どんなトレンドがあるのか、そちらを皆さんに解説していきたいと思います。はい、僕自身ですね毎年トレンドを追っていきながら、さらにはですね年間30億円規模のアパレルブランドを運営していきながらですね、大体2000万ぐらいですね1年間通して購入していきながら、僕現地独自のトレンド解説を進めていきたいと思います。よろしくお願いいたします。で、中にはトレンドってそこまで重要なのとか、トレンドに関係なく俺はかっこいい購入できるぜっていう方もいらっしゃるかと思います。ただですねやっぱり時代のともにですねかっこいいという価値観は変わってきていて、10年前20年前もしくは30年前の価値観とともに洋服を着ていたら、なかなか今の時代2022年の SS ではかっこよく見せづらいので、今日はですね実際にどんなものが流行るのか、そちらを皆さんに解説したいと思います。じゃあ早速いってみよう。サバタイム。はい、ということで本日は2022年のトレンド解説進めていきたいと思います。で、今回ですね海外のコレクション編でございます。で、この時点でいや何その海外のコレクション編って何か難しそうとか思うのではなくて、トレンドってまずは時代の大きな動きだったりとか流れがあって、それを汲み取って海外のメゾン系のブランド、ラグジュアリーだったりとかハイブランドと言われているブランド、もしくはデザイナーがですねそれに対してアイテムやコレクションを作り、それが実際にトレンド流行になり、そして日本まで流れ着いてきて、そして僕らの日本のかっこいいという価値観のもと、国内のブランドさんだったりとかファッショニスタさんたちがいろいろこうファッションとして表現するところがあるので、まずは海外のコレクションを基礎として知っておくことはめちゃくちゃ重要なの。もうね僕らのチャンネル日頃見てくださっている方はねもう分かってくださっていると思うんですが、この海外のコレクションの動きっていうのを知っていいか知らないかではかなり大きな違いがあるので、今日は分かるとめちゃくちゃ面白い海外のコレクションをもう面白おかしくですね皆さんに解説していきたいと思います。で、冒頭にも言った通り現地独自のコレクション解説なので、こちらはもうググっても出てこない情報なので、2022年の SS に何買おうかなって悩んで服好きの方はですねもちろんのこと、僕のね価値観なども皆さんにですね共有していければなというふうに考えております。はい、ということでまずはじめて2022年 SS の海外のコレクションの総括をまずさせていただくと、さまざまいろいろなブランドがある中で、それぞれのブランドのそれぞれの感性で自由を表現したシーズンだったんですね。この時点で自由何それと思うじゃん。大丈夫、安心して解説してるから。というのも今ですとパンデミックだったり性差別だったり人種差別だったりと、さまざま今までね見つめられてこなかった問題とかもこの 2,3 年は特に注目され始めて、よりこう問題定義として社会全体が解決に向かおうと動いていますよね。で、そういったパンデミックや差別のいわば大きな課題から解放を表現するような自由をですね表現するコレクションがね数多く見受けられたんですね。例えばですねユニクロ U でも有名なルメールですと、テーマはもうそのまんまなんですけども、自由さと心地よさなんですよ。こんな感じでシルエットや素材感、そしてカラーでですねそれを表現しているんですね。そして国内でもかなり人気のジルサンダー、そのジルサンダーのメイヤー夫婦が掲げたテーマもズバリ自由なんですね。仕事や遊びの垣根を超えて自由に生きる人のためのコレクションを提案しています。なのでいつにも増してカラフルなコレクションで、このカラーからも自由さが伝わってきますよね。 21AW のコレクションがこちら、そして2022年の SS のコレクションがこちら。はい、その差がですね分かっていただけるかなというふうに思います。そしてですねドレス版のってですね、故郷のアンドワープがパンデミックになる以前の何気ない自由な日常を思い描いた新たな未来をですね表現したコレクションを発表していました。ルックも特殊なレンズを通して撮影していて、万華鏡のような見え方で何とも言えないノスタルジーが伝わってくるかと思います。で、他にもですね様々なブランドが自由を表現していたんですが、こちらですねたまたま揃ったというわけではなく、社会の環境に対してそれぞれのブランド
ランドがアプローチした結果、共通の自由というワードが浮かんできたっていうのが分かりますよね。でそこですね、トレンドっていうとちょっと多少ね冒頭にも触れたんですが、僕も中3頃に思っていたんですけども、トレンドって誰かが決めてるんでしょとか、どっかの会社が決めてるんでしょとかっていうのをですね、皆さん想像する方ってごく一部いらっしゃると思うんですが、そうではなくて、まずは時代の動きがあった上でそれに対してブランドが表現して、それが実際にトレンドになっていくっていう流れになるんですね。じゃあなんとなく自由っていうことは分かったけど、とはいえあまりにも漠然してるというところで、よりちょっと具体的な話をしていきたいんですけども、今回3つにまた分けます。スタイリング、カラー、そしてアイテムですね。この3つに分けてその自由をより噛み砕いて皆さんにですね解説していきたいと思います。まず一つ目、スタイリングなんですけども、カジュアル化が加速します。というのも3年前にストリート出身のバージェルがですね、ヴィトンのデザイナーに就任した時をきっかけにですね、ストリートのトレンドがもうピークになりまして、でそこからですね、その反動で皆さんもね記憶に新しいと思うんですが、セットアップを軸としたフォーマルのトレンドがですね、もうものすごく流行ったわけですね。ただその上でですね、こちらの動画でも解説しましたが、ちょうどその時にですね、コロナが一気に流行り始めたんですね。でそこでコロナの時代に合わせた着やすい素材だったり、さらにはシルエットでのフォーマルが提案されたのが 21AW のシーズンでございました。でそうした中で2022年の SS はざっくりと分かりやすく言うとですね、そろそろカッチリとしたフォーマルはいいんじゃないですかと、もう少しカッチリとしたフォーマルではなくて、もっと自由にリラックスした服着ましょうよっていうのが今季のムードになってきてるんですね。でそれをですね、いち早く察してですね、社員の方々は 21AW からもよりですね、ちょっとカジュアルっぽいアイテムをフォーマルの中に取り入れていくスタイリングとかも知る方も多くいらっしゃいましたね。僕も結構ちらほらと数多くの動画でね、カジュアルカジュアルとちらほら言ってたんですが、それが2022年 SS はもっと来るっていうところなんですね。でそうした中でコレクションの画像を用いていろいろ解説をしていきたいんですが、ルメールのですね、こちらの全身デニムでノウタンをつけたスタイリングがあるんですが、こちらすごく新鮮ですよね。デニムのセットアップ自体は今までもあるんですが、あえてボトムとシャツとアウターで色味を変えているという提案をしています。そしてさらにですね、こちらエアリーな天然素材のオーバーコートの中にパジャマのようなですね、ストライプのセットアップを合わせている、こちらなんかも開放感を感じるし、皆さんも感じていただけるんじゃないかなというふうに思います。そして続いてドレスもですね、解説していきたいんですが、こちら得意とするテイラードはボックスで丸みのあるシルエットで、先ほどのルメールのようなパジャマのようなストライプシャツを合わせて、さらにボトムはですね、スウェットというかなり着崩したスタイリングをしています。あとはこちらセットアップもですね、カッチリとしたウールではなくてコットン素材で洗いをかけて、しかもとんでもないビビットで色を提案しています。そして 21AW も人気だったアワーレガシーなんですが、見る限りコットン素材がねかなり増えてるんですね。で特にですね、デニムをですねめちゃくちゃに打ち出していまして、それに合わせるアウターやトップスもカジュアルなアイテムが多く見受けられたコレクションとなっていました。めちゃくちゃかっこよくない？どの画像もね、今ちょっと見ながら解説してるんですけども、めちゃくちゃかっこよくない？ドレスとかはね結構ちょっと飛ばしてスタイリングとかアイテムとかも作っているところあるんですが、アワレガシーとかね、タウンユースで使いやすそうな、僕らがねイメージしやすいようなねアイテムとかコレクションとか発表してるんですけども、めっちゃかっこいいよな。続いてカラーなんですが、冒頭でお話ししたジルサンダーの話にも通ずるところがあるんですけども、様々なブランドのコレクションがとにかく全体感としてカラフルになってきてるんですね。というのも例えば例ですが、結構ねレディースを中心にこうかなり絶大な人気の誇るザローなんですが、ここ数シーズンは無彩色のカラーパレットを提案していたんですが、 22SS では非常にビビッドなカラー使いをしだしたのもかなり印象的なシーズンでございました。でさらにですね、ドレスももともとカラー使いは得意としていたんですが、今年はさらにですね拍車をかけて、先ほどのねネオンカラーのセットアップのように結構ねグリーンを基調としたカラーリングをしています。でそうした中でカラフルと同時にですね、また別軸にしっかりとねお伝えしたい色がありまして、それがですね、先ほどスタイリングではカジュアル化が進んでるよって話をしたんですが、そのカジュアルの象徴ともいえるカラーがカーキだったりとか、さらにはブラウン、そういったアースカラー使いを 2022SS で使うブランド
ルがかなり増えてきてるんですね。結構ねカーキ色だったりとかブラウンとかってね AW を想像する方が多いと思うんですけども、今年 SS はカラフルと同時にアースカラー、これねぜひ注目していただきたいんですが、で中でもですねトラビス・スコットとのコラボコレクションを発表したディオールはですね、1947年ディオールがデビューコレクションで渡米した先のテキサスの大地をイメージしたカラーリングでカーキやブラウンを打ち出しています。ディオールの今までのかなりクリーンなカラーリングとは真逆な新しいカラーですよね。そしてルメールはですね以前からナチュラルなカラーリングでカーキを使っていましたが、今季は今までよりも淡くてテーマ通りどこか心地の良い色味のカーキを提案しています。そして先シーズンニットのテーラードセットアップから始まり、いろいろなアイテムでの新しい時代のリラックス感のあるニュースタンダードのセットアップを提案したゼニアもですね、今季カーキやブラウンのアーシーなカラーリングのセットアップを提案しています。そしてアワーレガシーもですね今までにないレベルで色あせたようなカーキをですね打ち出していて、ルックもですねストリートスナップっぽい見せ方をしていてめちゃくちゃにかっこいいんですね。 21AW は特に人気だったと思うんですけども、22SS もずっとね人気なブランドであるんですけども、より勢いが増してね国内でもより人気が高まっていくんじゃないかなというふうに思います。そうしたように 22SS ではカーキやブラウンを基調としたカジュアルトレンドがもう確実に来ると言っても過言ではないぐらいに非常にですね楽しみなシーズンとなっております。そして最後ですねアイテムですね。でこのアイテムに関しては毎回そうなんですが、次回のですね日本のコレクション編とか日本のね市場を紐解いていきながらトレンド解説をしているんですけども、その時にまたより深掘りしていくので、今回は海外コレクションのアイテム編ではコンパクトに3つご紹介させていただきます。めちゃくちゃ重要なアイテムたちです。まず1つ目、フルレングスバギーボトムかっこオーバーすぎないトップスでございます。はい、こちらはトップスと同時にですね皆さんに提案していきたいんですが、去年もねバギーシルエットのトレンドはあったじゃないですか。でそれが 22SS も続きます。ただそうした中でも最先端の方は少しねオーバーサイズにも飽きてきたからこそ、パンツは大きくするもののトップスに関してはオーバーすぎずに少しコンパクトにするというスタイリングが数多く見受けました。例えば例なんですが、エディのですねセリーヌに関してはスキニースタイルとは真逆のエレファントジーンズという名前がついたスーパーバギーデニムを打ち出していまして、ただ上はですねそこまでオーバーにせずバランスをとっています。でドリスに関してもボトムはバギーですね、ジャケットだったりトップスはそこまで大きくせずに程よいオーバーなボックススチルエットにしています。ですので完全に超タイトなものというよりかはやや大きいんだけど、でもとはいえどっか腕は細めにしてやるとか肩のサイジングをジャストめにするとか身幅は少しタイト気味だとか、なんかギュッと小さくするんじゃなくてどっか一部が短いもしくは細めっていうのが見受けられたので、トップスの選び方もそれに合わせて意識していただけたらなというふうに思います。そして2つ目またもですねボトムになるんですがデニムです。はい、デニムがね確実に来る。というのも海外のコレクションだけではなく国内のねドメとかも数多くねデニムを早いところで 21AW から提案していて、 22SS のドメのねルックとかを見ると数多くデニムを提案しているので、今ご覧いただいている視聴者さんの中でも 22SS はデニムを履きたいぜっていうね持っている方数多くいらっしゃるかと思います。でそうした中で少し話は戻り、海外のコレクションでも先ほど話したカジュアルの流れでデニムがですねめちゃくちゃに増えてるんですね。先ほどのセリーヌのデニムを使ったコレクションがこちらでございます。そしてアワーレガシーですね、今回ちょっとね解説アワーレガシー多めなんですけども、いろんなワイドからストレート、そしてアートペイントが施されたものまでかなりのバリエーションのデニムを打ち出しています。そしてルメールはですね品のあるライトオンスのルメールらしい絶妙なカラーリングのデニムを打ち出しています。めちゃくちゃかっこよくないですか。でそうした中ですねデニム欲しくなっている方多いと思うんですが、じゃあ一体どんなデニムを買えばいいのかに関しましては僕のチャンネルでどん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 解説を進めていきますので、ぜひですねまだチャンネル登録お済みでない方はぜひチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。そして最後ですね3つ目のアイテムなんですが、洗いがかかったトップスやアウターでございます。はい、というのもカジュアルトレンドだったりとかさらにリラックスというのがキーワードになっている中で、洗いのかかっているトップスやアウターがですね数多く提案されていたんですね。で特にルメールはもともと得意としているんですが、今季は特にウォッシュ系のねアイテムを他のシーズンよりも多く提案していました。そしてアワーレガシーも先ほどのデニムに合わせてそれに合いやすいようにトップスもですね洗いをかけているトップスが数多く提案されていました。ただポイントとしてはですね、カジュアルに振りすぎ
ぎることはなく、どこか綺麗めなポイントも残している上品なウォッシュアイテムをどちらのブランドも目指しているように感じます。で、そうしたように今回はコンパクトに3つに絞ってご紹介していたんですが、皆さんね、もっともっとアイテムに対してはですね、気になる方も多くいらっしゃるかと思います。ですので、明日もしくは明後日以降にですね、ドメブラにフォーカスを当ててですね、よりアイテムを深掘りしていったり、様々な他のアイテムもご紹介していきますので、ぜひそちらの動画も合わせて楽しみにしていただけたら幸いでございます。では、今回の動画少しでも参考になったりいいなと思っていただけたら、ぜひ高評価とチャンネル登録と、そしてコメントのほどよろしくお願いいたします。今年も1年頑張っていきますので、何卒よろしくお願いいたします。では次回の動画でお会いしましょう。以上、現状の動画でした。ありがとうございました。